はい、カニ座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴本当にありがとうございます。今回は3月前半のタロットリーディングをさせていただきます。よろしくお願いします。いきますね。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。ワンドの9、ソードのクイーン逆、ラバーズ、ジャスティスの逆、ペンタクス9の逆、そしてフール逆、マジシャン。はい、気をつけることで対策がワールドと忍者の逆とオラクルは、はい、ワンド10の逆です。なるほど。そうですね、ちょうどこの3月の前半っていうのは3日が月食になります。これは2月の17日の日食からねこう始まって、日食は次の日食まで半年間の水面下のテーマっていうお話をしたんですけど、月食っていうのはやっぱり満月の強いバージョンみたいな感じで、こうすごく自分の中で矛盾を感じたりとか葛藤したりとか、いろんな感情がこううごめきやすい時なんですね。で、特に蟹座さんにとっては今この3月の前半っていうのは自分の意識が上がったり、自分の可能性を信じてみようとか、これまで到達できなかったエリアまで自分が手を伸ばそうとするとか、そこに向かおうとするっていう傾向があるので、その理想を掲げる気持ちと現実の今の自分の思考とか、だからそういうところでの葛藤があるのかなっていう感じがします。でも月食っていうのは3日過ぎたらすぐに収まりますし、で特に3月の6日の夜なので、ほとんど3月7日と思ってもらってもいいんですけど、そこから金星というね、社交性とか愛情とか豊かさとかお金とか美しさっていうものがお羊座に入ることによって、蟹座さんは自分の世界が照らされるっていうのがあるので、ちょっと今の環境の中で楽しみを見つけるとか、嬉しいことがあるとか、救いが現れるみたいな感じがあるかもしれません。一般的にですけど、やっぱりお仕事について自分がどのような責任を担うかとか、どのように対処していくかということを試されたりとか、自分の本心に気づくような促しがあったりしやすい時なので、そこにこの金星が入ってくるとちょっとほっとするというか、やっぱりこれで頑張っていけそうっていうような感じに入ってくるんじゃないかなと思います。で、特に3月の7日から10日ぐらいまでって結構楽しめる時期だったりするので、人とのコミュニケーションもそうですし、自分の価値観もやっぱりこうだなみたいな、何か腑に落ちる感覚になるかもしれません。それともう一つやはり大きいのが、3月の11日から逆行していた木星が順行に戻るということで、今この発展繁栄を示す木星は蟹座にいるので、蟹座の皆さんは自分の人生そのものが何か拡大していってるっていう最中だと思うんですね。で、拡大していってるからこそ、今までタッチしなかった部分が問題が浮上してきたりとか、何か違う課題が出てきたりっていうことで、いろんなものに目が行く、いろんなことが起こりやすい時なんですけど、それがちょっとこの3月11日までは逆行してるように感じられる時期だったので、うまくいってないとか、おかしいなみたいな感じがあったかもしれません。でもそれが3月11日以降順調になっていくよということで、ようやくご自身が進んでいく道がスムーズに流れ始めるみたいに感じる方も多いかなと思います。3月の20日以降はね、また社会運っていうのが出てきますので、外に出たりとか、上司とか目上の方とか親とかと話す機会があったりっていうことで、自分の世界っていうのがちょっと一段と明るくなる感じがあるんですけど、20日までは自分の意識の中で意識の飛躍が起こる。で、ちょうど3月3日の月食あたりはそれに対しての葛藤があるんだなっていうふうに感じられます。で、その上でカードを見た時に、入り口がワンドの9なので、まだ準備ができてないとか、もう少し何かが足りないみたいな感じがあったかもしれません。ただここに至るまでの間に、やっぱり過去にもうラバーズが出てるっていうことは、何か楽しみを見つけたとか、ちょっと携わっていきたいことを見つけた、今までの人生にはなかったけどこれやってみたいなみたいな、そういうようなものが人生の中であったんじゃないかなと思うんですね。ただそれをさっき月食のところで言ったみたいに、理想とする世界観とか生き方とか環境と今の自分とか今の考えっていうものがちょっと葛藤しやすいんですけど、カードでもやっぱりジャスティスの逆っていうことで、自分にとって何が一番正義なのかなとか、何が一番いいのかなっていうことをまだ見定めているっていう感じがします。調整しているところとも言えますしね。積極的にそれを暴いていくとか、何かを解消していくというよりは、
静かに見ていようみたいな感じでこう流れを静かに客観視して見てるのかなって感じもあります。ことを荒立てないみたいなね感じかもしれません。そして、ここからペンタクスの9というのが出ているので、私から見ると逆なんですけど、これはやっぱり自分のステージが上がるとか、何かステータスが変わるとか、環境的なチャンスがあるよっていうことなんですね。これは物質的にもだし、精神的にもだし、自分の環境的にもです。なんですけど、さっき言ったみたいになぜかこのまだそこには至れないんだっていう自分のなんか戸惑いの気持ちとか、ちょっとこう後ろ髪引かれる気持ちだったり、すんなりそれを手にできないみたいなね、なんかそういうものがあるのかなと思うんですけど、それ全部一回ちょっと白紙に戻すみたいな感じもあるかもしれません。ここでフールが出ているので、そのあると思うんですよ、こういうのって。その8割いい話なんだけど、2割か1割か2割だけど、どうしてもなんか引っかかるみたいな。その1割2割を目をつむって、その8割のものを手にしちゃえばいいじゃないかって思うんだけど、どうも気になってこの決断できないみたいなね。なんかそういう時にもう一回もう損得とか損得関係なしに、保証とかも関係なしに、ちょっと一旦ゼロに戻しましょうみたいな感じで戻してみることによって、なんかご自身の本当の世界観とか、自分が生きる感覚とか、そういったものをまたこうつかめるんじゃないかなと思います。やっぱりここで最終的にマジシャンというカードが出ていて、これはまさにスタートなんですね。スタートです。なのでおそらく3月3日過ぎて6日過ぎて7日ぐらいからちょっとずつやっぱりこれが私の世界だとか、こうしていくんだみたいなものがはっきりと出てくる気がします。対策のところで言われているのも、このワールドというカードと、あと忍者というカードなんですけど、忍者っていうのはとにかく内省しているとか、考えているとか、思慮深く考慮しているみたいな、そういうカードなんですね。で、何かを一生懸命考えてるわけです。ここでもここでも。なので実際本当にそれってどうなのかなっていうことを自分の中で確かめている感じがするんですけど、さっき言った対策として言われているその世界っていうのが出てるっていうのは、これはもう完成であり、世界そのものなんですけど、自分が生きたいと思ってる世界だったり、自分らしさだったり、これって誰にも決められないわけですよね。自分にとっての世界だから、自分にとっての自分らしさだったり、自分の生き方だったり環境だったりっていうことをもう一度ね、自分で見ますよと、一回白紙に戻してちゃんと感じてみますよと、そうした時にしっかりと答えが出ますっていうふうに出てるんですね。なので何かやっぱり今はこの3月の前半というのは意識が拡大していく、拡張していく時期なんですけど、それに合わせてなんか大きな納得感とか、こう腑に落ちる感覚とか、やっぱそうだなみたいな答えを得られるんじゃないかと思います。で、唯一気をつけることとしてね、オラクルにこのワンドの10の逆というカードが出ているので、ワンドの10っていうのはちょっと抱え込みすぎるとか、自分が頑張りすぎるっていうカードなんですね。なのでそれをやめる、抱え込みすぎるのはやめようと。そしてなんかここでもチャンスっていうものがあるだけに、じゃあ無理してでもそれ押し切りますかって言った時に、いやもう無理するのはやめとこうみたいな、そういうスタンスがいいのかなと思いました。はい、ちょっとお仕事見てみますね。仕事、仕事ってね、仕事というよりも本当に人生の生き方というか、何をして生きていくのかっていうことをちょうど今問われやすい時期なんですよね。それは今すぐ答えを出すっていうことではなく、ここからの2年ぐらいかけて自分が生きる道っていうものを整えていく、耕していくみたいな感じなので、金座さんね、それに対してのヒントが来るんだろうなとは思いますけど、お仕事で言うと鳳凰、ワンド9、なるほど、ペンタクスのキングということでワンド9また出てきましたね。鳳凰のカードが出てるっていうことは、やっぱりよっぽどこれまでやってきた仕事だったり、もしくは自分の中で仕事に対しての意識とか感覚っていうものがしっかり持ててますねって感じで言われてます。なんか自分ではちゃんと分かってるっていうか、ちゃんと分かってその仕事をしているとか、全てが自分にとってパーフェクトじゃなかったとしても、やっぱりこれまでやってきた自分を信じる生き方っていうものとか、
これが自分の役割だなと思ってそれをやってきたことっていうのがすごく身になっていて、それはそれで収まっているので、自分が仕事に対してもうどうしようって迷ってるっていうよりも、こういうもんだよね仕事ってって思いながらきちんと向き合ってるっていう形が出てますし、ただやっぱりまたワンドの9が出るっていうことは、やっぱり何か考えてはいるんだけど、それを実行に移すまでにもう少し時間がかかるなとか、もう少し準備したいなっていう感じかもしれません。でもいずれにしてもね、できるんですよね。ここでペンタクルスのキングというカードが出てるので、これまでのご自身の経験や知恵やそういったものを全部使って自分にとってのプラスになる仕事をしていけますよっていうふうに出ています。素晴らしいです、これは。そして、人間関係見てみましょうか。人間関係、吊るし人、ソードエース、タワーということで、何かもしね気になることがあるなら、誰かとの関係において自分が身動き取れない、なんか言いたいけど言えないとか、なんか分かってもらえてないみたいな、そういったストレスを感じていらっしゃるとしたら、もうここは一つもう向き合うみたいな感じがありますね。全部言ってみるみたいな、ソードのエースっていうのは切り込むみたいな感じがあるんですけど、切り込んだ後にタワーっていうカードが出ているので、何かもうはっきりさせるんだみたいな、この関係をはっきりさせようとか、相手の意向をちゃんと理解したいみたいな感じですね。なんか表面になだめてこう綺麗になんとかつなぐとか、そういうんじゃなくて、例えば違う場所にいる2人がお互いのことを想像し合ってる、事実は分からないけど、これはもうしっかり話し合いましょうとか向き合いましょうって言って、チャンスというかそういう機会を設けてちゃんと話す。そしてお互いが想像していた想像上のストーリーっていうのは壊しましょうみたいな、事実に向き合いましょうっていう感じがあります。事実に向き合える時ということだと思います。いいですね、これね。なんか人間関係って楽しくてよかったねみたいなだけじゃなくて、本当に今この時っていうのは3月前半って自分の精神性が上がってるし、自分が正直になりたいとか、もっと自分が精神的にすっきりしたいみたいなのもあるので、このタイミングで本当に関わりたい人との関係をクリアにするっていうのはとてもいいかもしれません。でまたその後にね、3月20日以降って社交性とか社会運っていうのも出てくるので、人との関係や仕事っていくらでも増やしていけますから、今はっきりさせておくのはいいかもしれませんね。少し水星逆行期間はありますけどね。でもそれも3月21日までですから、誤解しやすいかなということを前提にちゃんと分かりやすく伝えるっていう風になるといいと思います。なんか遠回しに言うっていうよりも、もう真実を語るっていうのがいいような気がします、このタイミングで。はい、いかがでしょうか。何か通じたよとか分かりましたという方は、いいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。では最後にもう一枚オラクルカードを引いてみますね。上座さん、これかな。はい、このカードが出ました。皆さんのご自身の直感を使ってメッセージ受け取ってみてください。いいですね。パワーとかトゥルースコネクションということで、真実のなんかつながりができる人間関係もそうですけど、自分が自分自身とちゃんとつながって自分の中の真実に沿ってやっていくのかなって感じがします。今この7つのチャクラがちょうどいい具合に滞りなく動いているのかもしれませんですね。はい、ということで今回もありがとうございました。いい時間をお過ごしください。失礼します。